小さくなった石鹸を電子レンジで再生。さあ料理も終わったし、手洗いっと。天ぷらをした後は手がベタついちゃって、あれやだ。オーマイガー。なんて経験あなたにもあるでしょ。石鹸って小さくなったら使いづらいから捨てちゃうって人も多いんじゃないかしら。ダメ、そんなの絶対ダメよ。これさえあれば石鹸は再生できるんだから。方法は簡単よ。こんな風に小さくなって使いにくい石鹸をできれば4個ぐらい集めておいて、まとめてお皿にのせるのよ。そしたらこれを電子レンジの中に入れて40秒チンするだけ。最初は何の変化も起きないけど、この後変化するからよーく見ててね。ほらわかる？石鹸が徐々に膨らんできたわ。みるみるうちに大きくなっていくでしょ。アンビリーバボー。ほら見て、でっかくなっちゃった。なんと小さい石鹸が固まり、巨大な一つの石鹸に。出来たてはちょっと熱いけど30秒ぐらい放置して冷ましたら普通の石鹸として使えるわよ。感触は発泡スチロールみたいな感じね。ほら泡立ちも抜群よ。このまま置いておけば普通の石鹸として何度も使える。ナイスハック。